こんばんは。いた。おこんばんは。宮崎美穂です。はい、ということで美穂の部屋自宅編ですね。今週は始まりましたよ。わーい、こんばんは。さあ、というわけで、今週もですね、自宅から配信いたしますけれども、今日はね、本当に忙しかったんですよね。朝からプロレスのトレーニングを2時間ぐらいして、その後いろんな撮影をして、そして事務所案件のお仕事もして、今に至るというわけでございます。今日はいっぱいお仕事してきて疲れたった。まあそんな感じでね、今日はね、一日活発に活動してたわけなんですけど、まあね、皆さんにやっぱお話ししたいのはプロレスのことなんですよね。なんかもう練習すると疲れちゃって、全然なんかツイッターとかそういう SNS でプロレスのこと書けなくなったっていうか、書く機会がちょっと減っちゃってるんですけど、あの練習はね、本当にめちゃくちゃやってます。マッドドックスで集まって練習してますけど、正直かなり大変です。もうすぐ本番なので、今は絶対勝ちたいんですよ。今回は、前回は反則負けみたいな感じで負けてるので、で勝ちたいのでかなり気合い入ってるんですが、練習がかなり大変だということです。来ますか皆さん、プロレス2月23日愛知県体育館でやりますけど、来るよって方いらっしゃいますかね。この中で、ね、髪伸びたよね。まあね、会場に遊びに来れるっていう方はぜひとも私の入場時に黒の紙テープをバーンと客席からね投げ入れていただきたいなという所存でございますよ。黒なのでよろしくお願いします。紙テープ巻き巻きしてるよって、ありがとう。そう、芯を取って思いっきり投げていただきたいです。そう、黒です、よろしく。ちなみに前回から黒なんですよ、私黒一色なんですけど、ちょっとかなりの悪役というか、まあヒールなので
ヒール役なので、ちょっとそこら辺はもう紙テープも黒で攻めようかなみたいな感じです。そう、私に届くように思いっきり投げてください。第3試合ですよ、よろしく。ヒールがいないとダメなんだ。ありがとう、そう言ってくれて助かるよ。かなりひどいこと、ひどい感じになりますからね、私。よろしく。映画はもう行ったの？映画？映画はもう行ったのって何？キタリエの映画、あ、キタリエの映画は家で見ますよ。もちろん、これが終わったら見ます。楽しみ。これが終わってお風呂に入ったら見ようかな。ネックレスかわいい、ありがとうございます。これはファンの方からのいただき物で、あの誕生日にいただきまして、ファンの方がいただいてつけてます。あの、あ、そう、サニーはあの資料っていうか、まあ資料みたいな感じで、あのスタッフの方にいただいたので、そう、お家で見れるんです。資料ですね。なんて言うんだろう、まあなんかなんて言うんですかね、カンパケみたいな、なんていうか、あのなんて説明したらいいんだろう、でもそう、そういうやつです。そうだから、みんなよりちょっと一足先に、そう、参考資料みたいな感じですね。ちょっとだから一足先に見させていただきたいと思います。そう、なんか夜ご飯食べ過ぎちゃった、お腹いっぱいで苦しい。うん、ネモース不眠耐久、私も見たよ、楽しかった。自分で言うの前だけど、うどんね、食べれなかったんです。もう本当にカレーうどん、テロテロのカレーうどんが食べたくて、ずっと仕事中に、あー、カレーうどん食べたらいいなとか、うどん食べたいなって思ってたんですけど、現場にあったお弁当は中華でした。今日花丸うどん半額で、え、そうなの、行けばよかったってぐらい本当にうどん食べたかった。吉兆うどんを食べたよ、この間。美味しかった。テロテロだった。吉兆うどんのごぼう天うどん食べてました。本当に温泉入ってから不眠定期始まったの？そうですよ。本当に温泉でお風呂入って、ほんと髪乾かしてすぐ始まりました。そう、吉兆うどんっていう宮崎県名物かな、宮崎名物
モースめっちゃ面白かった、ありがとう。チョコ誰かからもらった、もらった。やっぱ女の子がいっぱいいるからみんな作ってきてくれて、後輩たちがたくさんくれた、美味しかったです。それもあるからお腹いっぱいなのかな、本当にみんなすごいなと思って。でも私もさ、ちょっと前までは作っていたんですよ、結構パウンドケーキとかクッキーとか。でもちょっとね、今年はそんな元気もなく、スタッフさんにはデパートのチョコレートをお渡ししたのみですね。以上。あ、ちよりのパンダケーキまだ食べてないやまだ食べてないけど、すごいでも美味しそうだった。見た目はなんかしっとりしてた。あとまこちゃん、小島子もくれて、すごいなーって。やっぱ女子力高いっすよね、みんなね、メンバーは。サッシーが CM 出てる。コミハルからはもらってません。多分私の分はなかったんだと思うよ。昨日のオンパチは手作りのものは苦手だか。そうなの、ちょっとね、ちょっと苦手なんだよね。あの、仲良くない人、仲良くない人っていうか、なんていうか、あんまりプライベートを知らない人が作る手作りチョコとかは苦手なんですけど、まあ、ちよりとかね、小島子とかよく喋ったりするから抵抗なかったんですけどね。は？そう、ホリエネス出れるようになりましたよ。遊びに来てください、生バンドなんで。3月はホリエネスに野球万博に出演なんだねって。野球万博3月にあるんですか、そんな話知らないみおさん、みおさん、みおさん、大好き大好き大好き、ありがとう。ミオの歌聞かせどころだね。何歌うのか全くまだ決めてないな。ホリエネス2階席だとしても見つけてくれる？もちろん2階しか見ない。その星のやつ何？クッション？抱き枕？です。手です、これインスタ2週間更新ない。確かに、なんかさ、まだハワイの写真実はあるんですけど、さすがに引きずりすぎかなみたいな、ちょっと考えてる。YouTube でガヤ見てめっちゃ笑ったよ。ありがとうございます。12月のホリエネスの動画メッセージ届いたよ。あ、ありがとう。そう、撮った、この間録音した、なんとかさんみたいな、なんとかなんとかですみたいな。よかったよかった。ホリエネスチケット取れる気がしない。そんなことないよ、送って応募してね。肌がすごく綺麗になった。やった、ありがとうございます。あのね、
やばい、スーパーウルトラいいね。化粧水を発掘しまして、それ使ってる。その棒何？棒じゃないよ。手だよ。てかテラスハウス見てる人いますか？軽井沢、今放送のやつ。ネットフリックスの。見てる人いますか？ いた。やばくないですか？今週の見ましたか？雄大がちょめちょめですよ。もう楽しいな、本当に。もうね、今の楽しみ、テラ今週はまだ見てないのか。見てください。そうなんだ。翼ちゃんはミナルのファンなんだって。めっちゃいいじゃん。大好き、翼ちゃん。かわいい。プロレスはミャーって呼んだらダメなの？いや、ダメじゃないですよ、全然。そうなの。いいなあ、みるる。私もテラスハウス出たい。共同生活。絶対炎上するタイプだと思うんだけど。なんか、今の、相乗りとか見てたよ。黒いテープは一人何個ぐらい用意したら良いの？そうだね。まあ、片手に5個ずつだね。ということは10だね。まあそんな感じで、来週のゲスト発表しようかなと。思います。誰が来ると思いますか？予想。予想してみて。リアルに。
大体かもう いないよ。せいちゃん、もうみんな結構バラバラですね。じゃあ今日はですね、テロップで発表したいと思います。あ、間違えた。テロップでここに表示されますからね、みんな。じゃあ発表しますね。来週のミャオの部屋スタジオ編のゲストは、発表までカウントしましょう。せーの、5 4 3 2 1、この人です。じゃん、この人です。来週のゲストは北原りえちゃんです。やったー、嬉しい、りえちゃんが来てくれる。そうなんです。そうだから、サニーのね、今日は資料もいただきまして、来週北原りえちゃんが、もうずっとミャの絵に出たいとね言ってくれていた北原りえちゃんが満を持して卒業前に登場してくださるということで、ちょっとかなり同期なんですけど楽しみでございます。最近は若手のメンバーがゲストで来てくれることが多かったので、同期の北りえが来てくれるのはすごい嬉しいです。なのでみんなで質問を考えましょう。じゃあ聞きたいことある人。泣く準備泣くの。ミャオとの深い話聞きたい。第一印象、ミャオとの思い出、映画の裏話、研究生時代のこと、北原ダイヤモンドについて、今だから言えるメンバーへのごめんなさいあるって聞いて、レイちゃんはミャオタの TO、 キステンの衣装の話、オーディションでのミャオの第一印象、卒業後について、卒業後の目標、新原里穂、懐かしい、カマキリ懐かしい、超子さんじゃん、カマキリ描いた人、絶対カマキリってめっちゃ懐かしい、知ってる？ミャオちゃんどういうとこが大好き？え、聞くの？はずい。同期だから知ってる秘密大公開。チーム K の話。カマキリ懐かしいな。無人島の思い出。そう、サニーの話も聞きたいよね。サニーの撮影どうだったか。だから来週はサニーの話もきっといっぱいすると思うので、皆さんもね、時間があったらぜひ劇場に足を運んでサニーをご覧になって
ください。そしたら多分もっと楽しく見れるんじゃないかと思います。ミオン日本気で怒ったこと、リモーセレビの思い出。そうね、AKB 最後の在籍者が妙になって予想してた。しーちゃんの手紙について。なるほどね。いやでも本当に来週はたくさんキタリエンジ話していきたいと思いますから、みんな絶対見てください。ハート、じゃあみんなさ、キタリエが来てくれますけど、男性諸君のみんなはチョコレート食べ過ぎて鼻血出てないですか？大丈夫ですか？最高級トリュフチョコ食べたいよ。食べたいな。食べたいよじゃないんだ。もこもこあったかい。もらえませんでした。だってかわいそう。私があげますよ。あげたいよ。あげたいけどチョコ作れない。ガーン、まあ、人生チョコだけじゃないから。チョコ待ちおるけん。ラスベガスのチョコ美味しかった。おお、かなり上級者。ジェラピケだよ。はい、まあそんな感じでね、ちょっと来週はいっぱい話聞きたいですし、サニーの話もしたいからサニー見ます。今日はワクワク。あの不眠耐久もまた後半戦放送になるので、ぜひ見てくださいね。ぷいぷい。さあ、じゃあ最後に、ランキングの方を発表したいと思います。第5位ニーチェー、ありがとうございます。第4位タケさん、ありがとう。第3位がクロマスさん。第2位クレさん。そして第1位がシロアットチャーハンさん、ありがとう。みんないつも見てくれてありがとうございます。来週見てね。来週はね、月曜の7時からですからね。木曜日じゃないからね。木曜日はプロレス関係でできないので、月曜7時からになりますから、間違えないでね。見てくれてありがとう。また来週お会いしましょう。おやすみなさい。バイバーイ。